彼の曲ですね、ドラゴンゲートの余韻なる木の今後の展開予想ということで、そちらの方をやっていこうかなと思いますね。はい、まず早速なんですが、今土井はね、今現在は、無所属で活動しておりまして、じゃあ今後一体今ユニットを作っていくのか、タイトルに絡んでいくのかっていう予想となっておりますね。まあでもその前にですね、最近の土井のね、動向を軽くね、振り返っていくとですね、まず振り返ること2020年末ですね、に、福岡大会で、当時土井がね、所属していた登竜門世代が、RED との解散マッチに敗れ解散と。で、まあそこで無所属に土井はなりまして、まあそこからずっと無所属が続いているという状態ですね。まあでもこの解散マッチもね、まあ5対5のイルミネーションマッチとなってはいたんですが、なかなか驚きというかね、本来後半まで残るだろうって思われていた主力メンバーが、早々序盤にエータだったりとか、土井義とかがね、序盤に落ちるっていうようなことがね、起きましたね。なかなか驚きの解散マッチと。で、まあ、この解散マッチで言ったら、まあ、キッドがマスク剥がされて、ね、あのドラゴンキッドが、ほぼ素顔の状態で、最後戦い抜くというようなね、名場面もね、この解散マッチではありましたね。で、まあ、このことで解散で無所属になって、で、その後ね、まだ2020年の神戸大会、ラスト神戸大会でですね、SBK らによって、欠場に追い込まれまして、で、欠場に入るということですね。で、まあその後、3月の後楽園ホール大会で突如ね、まあ吉野を救出するということで、リングに上がりまして、復帰宣言をしましたね。翌月の4月の後楽園ホール大会で復帰を果たしまして。で、まあこの時の復帰戦もね、ちょっとどいかわいそうなんがね、まあほぼほぼ金網マッチの前哨戦とかでパチパチしてたメンツと対戦踏むってなってしまったので、まあもう、お互い土井の復帰そっちのわけです。もう、金網の構想の方へ、とまあね、バチバチやってて。まあちょっと復帰がね、あまり目立てていなかったのかなっていうのもね、ありますね。で、ここでですね、土井もしかしたらね、ユニット結成とか、まあそういうのをね、もしかしたら動くぞみたいなことを軽く匂わしていたんですが、まあ実際のところ、土井はね、吉野が引退するまで俺はね、吉野とずっと一緒にいるということを言っていて、まあ無所属のまま、まあ土井吉として吉野最後、ね、引退を迎えるということになりましたね。次にですね、名古屋大会 5.5 愛知県体育館の方で、なんと、土井吉プラス RED で組むっていう、もう赤い土井吉がね、見れるっていうなかなか貴重な試合も行われたりしておりました。で、まあ土井自身ではね、KOG2021 に出場したんですが、なんと、初戦以外すべて欠場となってしまいましたね。これはまあ、残念な結果になってしまいましたね。まあ、してからまああまりね、大きく動いていない、パッとしていない。まあ、吉野の引退まで付き添うって言ってたんで、まあ正直大きくはまだね、吉野引退するまでは動かないと。なのでまあもちろんタイトルとかにもまあ絡んでこないんじゃないかなと。神戸ワールド大会ではね。なんですが、吉野引退後ですね。まあ動くとしたら間違いなく土井のことですから動いていくと。いうことで、まずね、土井がね、吉野引退後に、まあ、まずユニットね、絶対結成してくるでしょうと。いうことで、まあ、こういう新ユニット結成ということで、まあ、このようなメンバーで結成してくるんじゃないかな、と思いますね。で、まず、はじめに組む流れとしてはですね、吉田マリア。まあ、この二人と組む機会が増えてくるんじゃないかと思います。で、この吉田マリアと組んで、しばらくずっとね、戦っていって、まあ、なんならね、この3人でトライアングルゲートに挑戦とか、っていうのもま、全然ありてくるのかなと思いますね。で、まあ、3人で活動していって、で、そのね、もう一方でね、エータが、RED から追放されると。で、ボコボコにされているところに、土井が、救出に現れてくるんじゃないかなと。思いますね。で、この4人ね、で、ユニットを結成するぞと。
ているんですが、土井がね、まあ、お得意の見えないところで動いていたと。いうことを言い放ちまして、マシン J が復帰してくるんじゃないかなと。このユニットに、ね、ユニットとして復帰戦を行うと。で、まあ、この5人で、新ユニットとなっていくんじゃないかなと、思いますね。まあでもね、役割的にもこのメンバーなかなかバランスがいいのかなというふうにも思いますね。まあ吉田はすごいパワーがありますし、マリアはね、その、お笑い要素とか、その辺にも全然持っていけますしね。で、まあエータも実力がありますし、マシン J はね、まあ今はでこそ欠場してはいるんですが、まあ本当にデビューしてからずっとね、もうエリート街道ずっと走り続けてきた男なので、まあそのマシン J もまあ復帰したらね、一気にまた勢いをね、マシン J を取り戻してくれるんじゃないかなとも思いますね。で、まあこのメンツをまとめるのがドイという風になってくるんじゃないかなと思いますね。はい。なのでまあ、しかも正直ドイとエータってまあ、ほぼほぼ見ないのでね、この二人ってね。なので、この二人を中心のユニットっていうのはなかなかね、面白いんじゃないかなとも思いますね。そしてね、まあ、ドイ自身、やっぱり、ね、頂点を目指していかないといけないということで、タイトルにね、ドリームゲートの方に挑戦してくるんじゃないかなと、ドイはね、思いますね。まあ、その時の王者は誰かわからないですけど、ドリームゲートにね、挑戦して、なんと、吉野正人の必殺技であるソルナシエンテ、こちらをドリームゲート戦でね、繰り出してくるんじゃないかなと思いますね。なかなかそういうね、激アツな展開っていうのもね、土井はね、やってくれるんじゃないかなと思いますね。はい、なのでね、まあ土井はね、今現在、吉野と一緒にずっと行動を共にしているんですが、吉野引退後の一体どういう風に活動していくのかっていうのはね、かなり期待になるのかなと思いますね。はい、ということで、まあ今回はこれで終わります。チャンネル登録よろしくお願いします。リクエスト、コメントとか。他にもこちらのね、土井なる機能ね、コメントがあったらよろしくお願いします。ということで、今回です。